Test, test. This is voice changer demo. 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 一人抱えて心締め付ける今日がもどかしくて明日が眩しいからそうやってすぐ背負い込み星の金貨。昔々あるところに小さな女の子がいました。お父さんもお母さんも死んでしまって、女の子の持っているものは着ている服と親切な人がくれた一切れのパンだけです。頼る人のいない女の子は神様だけを頼りに野原へ出て行きました。